薪のブースもね、あんな風に雨に濡れちゃってかわいそうです。そんな中、私のテントではその下で焚き火缶が元気よく燃えてくれています。これがあるからとても暖かくいられるんですよ。こんな風にね、股で挟んで暖が取れるんで、ここだけは暖かいです、ね。中にこんな感じに風を起こして、燃えるのが焚き火缶の特徴です。こんな太い薪を突っ込んでおけば燃え落ちていくんですね。ほら、よく燃えてるでしょう。ここは吸気口なんで、そんなに熱くないんですよ。全部ここに煙はこの中に吸い込まれていってしまいます。でこの天板はね、今日はこんなおつまみの枝豆をいってますけれども、こんな感じでクッキングテーブルとして使えますし、煙突トップは強火のコンロです。今もうお湯が沸いてますね。でちょっとこの煙突トップから中を見てみましょうか。さあこんな風に煙突に吸い込まれるように炎がですね、上の方に上ってきています。今上の方から眺めていますけれども、クリアに見えるぐらい煙少ないんですね。こんな感じでよく燃えて、非常に暖かいのが焚き火缶の特徴です。さあ結局燃えてますね。こう中にこう自然にこう風が吹くんですよね。これが燃える秘密です。さあどうでしょう。上下に分かれてですね、炎が走っていくのが分かりますか。もう少し寄って見てみましょうか。ちょっとこれに崩すと中の構造がよく分かる。これ上と下に仕切りが入ってるのが分かりますか。この下にですね、こう吸い込まれ上下に吸い込まれるようにこう燃えてるのが分かりますか。でこれがこの根元で集合して1本の煙突で廃棄されるというのが、この焚き火缶の燃える秘密です。こんな感じで交互、燃えるのが、楽しいですね。で燃え残る沖もですね、燃やし尽くされてしまうのでほとんど残りません。今日はもう半日燃やしてるんですけどね、こんなもんで、済んでますね。ずっと燃え続けています。日も出してきたんでちょっと雨も上がるかな。ぜひこの冬に暖を取れながらね、火で遊ぶのに最適な焚き火缶をぜひ皆さんもね使ってみてください。よろしく。